おはようございます。今あの時の住処という、ホテルにいます。ここね、あの足柄、サービスエリア、あの富士山が近くなんですよ。ちょっと見えないですね。ちょっと後で見ますけど、いや今日はね、あの念願のあのドラヨシさんのコラボということで、今から向かおうと思います。で、あのサービスエリアのホテルね、ちょっと皆さん気をつけてくださいね。 0.00 アルコールって書いてますよね。そうなんですよ、お酒が売ってないと。まあこれ当たり前の話なんですけど、まあ自粛してますと、あのコンビニとかね、ホテルのあの人に聞いたんですけど、売ってないですと、自粛してますと。今日はね、あの禁酒して体調もいいということで、いやちょっと寝不足なんですけど、行ってみようと思います。足柄サービスエリア、いやあのほら見えます、あの奥の方にあるのが富士山です。いやすごい真っ白の富士山。あのホンダいいね、一晩ここで泊まりました。では今から、行ってまいりますよ。はい、あ、ジャンマシーマスター、おお、85% 溜まっております。6820円でした、利用料金。おお、マウント富士。すごいでかいマウント富士。水ヶ丘公園っていうところにね、今から向かってるんですが、OK ホンダ、あと何キロ、目的地まであと 22.0km です。はい、こんな感じでナビゲーションしてくれます。いやー、これがねやっぱホンダ E の音声ナビゲーション、あー、すごいいいなと思います。私めっちゃ多用してます、特に遠出行くときはね。うわ、しかし、しかしすごいな、すごい綺麗な富士山。あの、今日は、その水ヶ丘公園っていうところで、ドラヨシさんと、コラボということで待ち合わせをしております。朝10時です。いや、結構ね、去年ぐらいから、実はコラボのお願いしてたんですよ。私の方から。あの、ホンダ E 買ったんで、乗りませんかみたいな感じでね。まあ、もちろん、もう、モータージャーナリストって言ってもいいぐらいですよね、ドラヨシさんね。15万人チャンネル登録。ね、あっという間に抜かれました。私、確か知ったのが1万人か2万人ぐらいの頃でしたね。それでは、すごい人が出てきたなと。なんか、ブログ系ですかね、どちらかというと。で、いや、もう説明も丁寧だし、情報もすごい持ってるし、いや、こんな人にはかなわへんなと思ってたら、もう案の定、さーっとね、抜かれてきましたよね。まあ、当時、その頃から、なんとなくお互いね、知ってたっていうことで、まあ、今日のコラボに至るという感じなんですよね。いや、しかしね、すごい、すごいですよね。一体何台車買うんだというぐらい買ってますよね。いやー、で、まあ、もちろん YouTuber で、まあ、ブロガーなので、まあ、両方の収益があるわけなんですよね。まあ、それで、まあ、ペイできてるのかなっていう感じはするんですが、まあ、それでもね、結構、ドラヨシさんの買う車ってね、人気のある車が多いんですよ。マイナーな車は少ないんで、まあ、みんなが、欲しがる車っていうことで、やっぱ検索率も上がりますよね。まあ、そういった意味で、まあ、買い取りの方も、まあ、みんなが欲しがる車なんで、1年後だと、まあ、即納車っていうことで、人気のある車ってね、あれなんですよ。買ってからね、下手したら半年とかね、納車まで経っちゃうんで、早く欲しいっていう方は、それね、ちょっと1年落ちとかでも買ってしまうという方が結構いらっしゃるみたいです。で、まあ、それがしかもディーラーでね、売ってるとなると、まあ、そっちを選ぶ感じにもなるらしいですね。まあ、そういうこともあって、ディーラーさんと販売者さんと、話し合って決めてるのかなという予想はありますが、まあ、それでも、ね、例えば300万で買った車が、1年後、走行距離1万キロ以内。まあ、それでもあれか、結構いい値段で取ってくれるかもしれんな。ね、残価設定とかいうね、のもありますので、残価設定で買ったら、
そっか、そのまま返したらね、いけるんかな、ひょっとしてその論文でだけでいけるのかみたいな、その分だけ儲けりゃいいよみたいな感じなんかな、ひょっとして。まあ、あとそのドラヨシさんって顔出ししてないですよね。いや本当にちょっとね、今日は何が楽しみって顔を見るのが実は一番楽しみでね。いや、どんな方なんだろうということでね。いや、ツイッターでね、ちょっとプライベートのことあまり聞くのあれなんで、まあ、年齢だけどんな何歳ぐらいなんだろうということで、まあ40歳ぐらいですということで、結構年いってんだなと。声がね、結構いい声してるんで、若い声してるんで、もうちょっと若い、30代かなと思ってたんですけど、いやー、それがまあ40代ということで、私ももう46、もうすぐ誕生日なんで47ですよ。なので、まあ、意外と年齢が近いんだなと思いました。いやー、すごいわ。ちょうど綺麗見えないけど。いやー、綺麗ですね。まあみんな、ソーシャルディスタンス。ちょいちょい、車、離れておいてます。なんか今ドカーン言うたな。なんか自衛隊のね、なんかテスト地みたいな感じでもあるみたいですね。よいしょ。あー、すごい景色。9時半です。こんなん持ってきました。車中泊。これね、たけるくん。とね、ドラヤシさん来る前にご飯炊いとこうと思います。富士山のね、ふもとで、これ和歌山の水まあちょっと適当に入れます。ほら、ご飯こんな感じよ。で、これジャックリーのね、これで電源取っていこうと思います。ここに刺すんかい。一応これ車からも出せるようになってます。炊飯開始25分ぐらいでね、できるらしいです。でこれケルヒア持ってきたんですよね。これでちょっと今から掃除してきます。おっ前の方を重点的に。いや、長旅ご苦労様。おう、まだまだ水弾いとるな。はい、なんやかんやしてる間に、炊き上げがもうそろそろ。すごい、ほら湯気が出てるよ。これ後で食べよう。で、この車よ。で、この車よ。なんと、ドラヤシさんも来てます。今ちょっとトイレ休憩ということで、戻ってきたらご飯食べてくれるかな。いや、今日は遠路はるばる。ありがとうございます。いや、こちらこそ遠路はるばるです。全然中間地点じゃなくて、どちらかというと、埼玉よりでありがとうございます。いえいえ、ここ今、富士山、皆さん見えないと思うんですけど、すぐそこに富士山があるという。はい、いやー、念願のコラボですよ、ドラヤシさん。ありがとうございます。いやー、でも結構ね、思ってたより男前で。いやいや、おっさんって言った方がいいですね。